ついにシーズンが開始、翔平 TV が初試合でたくさんやらかしました。はい、どうも翔平 TV です。本日は今年入団しましたエクスプレスの試合の模様をお届けいたします。今シーズン活動が初めてでしたが、初戦いきなり強豪チームと対戦です。本日のお相手は野球 YouTuber 特産 TV の特産ライパチさん、竹虎 TV から竹虎くん、守備猿淳くんなど在籍しているあっぱれさんと本日は試合をいたしましたので、そちらの映像をご覧ください。本日の自分のテーマはボールが抜けないようにする、そして下半身をしっかり使って低めに投げるということを意識しました。それでは試合が始まります。翔平 TV のピッチングがどれだけ通用するのか、じっくりとご覧ください。はい、先頭は守備猿淳くんです。バックネット裏左側にいる青いパーカー着た男は野球 YouTuber 向こうだぜ。力んで大きく外に外れました。結構力が入っています。ここでボールが抜けてしまい、デッドボールを先頭で出してしまいました。そして2番バッター徳さんです。あっぱれの選手の印象は打席に入り構えるまでの時間がとても長く、ピッチャーの僕からしたら早く構えてくれよっていう感じで相手ペースになっていました。徳さん対翔平 TV。 はい、ここで力みすぎて高めに打てしまいました。ここでノースリーからこれも高めに行き四球となってしまいまして、ノーアウト1、2塁、バッターは鉄平さん。スライダーでストライク。これはまっすぐですね。まっすぐがファールとなります。はい、これはツーシームですね。ちょっと外に外れてボール気味ではあったんですが、審判がストライクという判断をしました。バッターゾエさんです。この高めはストライクだそうです。はい、スライダーで2ストライクと。アウトコースストレートの球を流され、ギリギリレフト線に落ちましてランナー満塁となります。でバッターは竹俣さん。これもストレートが引っかかってしまいましてデッドボールと。そしてランナー満塁だったため押し出しとなってしまい、点を先制されてしまいました。ここでバッターは翔さん。スライダーを打たせ浅めのライトフライとなります。犠牲フライとはならずと。これで2アウト満塁です。バッターはカモシーさん。今日はいつもと違って力めと自分で思ってました。変化の少ないスライダーでストライク。それにしてもあっぱれ選手の皆さん、体格が良すぎる。
少し抜いたスライダーで三振となり、やっとチェンジとなりました。で次の回、先頭バッターライパチさん、翔平 TV 対ライパチさん、同じ埼玉出身です。さあ初球スライダーでカウントを取ります。驚いております。お次真ん中高めのストレートで空振りを奪います。これで2ストライク。そして少しフェイントをかけ横からスライダーを投げました。これは絶対にボールにしたいという気持ちがありました。そして次の1球、スライダー、リードを変えたスライダーで三振となりました。はい、お次は和山本さん、体格のいいバッターが一体何人いるんだ。ストレートをかけ、これはファウルボールとなります。お次スライダーで空振りを取ります。全力のアウトコースのストレート、これを外れましてボール。そしてここで例のあれを繰り出します。あれとは、鬼スライダー出た、パー出た、鬼スライダーが炸裂となりまして三振となりました。さあ先頭に戻りまして、ただいま7番8番9番と連続三振となっております。バッターは守備猿純くん。またもや力が入っております。野球 YouTuber 向こうも2リットルのペットボトルをバックネット裏でガブ飲み。はい、スライダーがストライク。ここでワンストライクスリーボール。ギリギリここでスライダーが決まりフルカウント。フルカウント、さあ結果はスライダー、スライダーが決まり三振、4者連続三振、ワンスリーから三振を取れたのは今日の収穫でした。バッター特産 TV の特産、2打席目スライダー、インスラを投げて特産は中途半端なスイングに、きっとこれはまっすぐを狙っています。ここでアウトコースのツーシームを、ツーシームを狙いましたが引っかかってしまいデッドボールとなってしまいました。本当に悔しい、残念でした。そしてバッター哲平さん、ファーストゴロ打ちましたが一塁手が弾きオールセーフとなりました。ここでノーアウトランナー1、3塁、バッターは4番のゾエさん、パキーンと打ったセンターフライは犠牲フライとなりまして特産生還、2対0となってしまいました。そしてバッターの竹俣さん、スライダーを振らせて空振りとなりました。そして打ち上げたフライはセンターフライとなり二塁ランナー動けず、でバッター翔さん2アウト2塁、2ストライク追い込み
得意のツーシームで三振を奪いました。チェンジ。後半の動画は次回公開します。結果はいかに。チャンネル登録、応援、コメント、いいね、よろしくお願いします。それではバイバーイ。悪質超悪質実は回ってないもん。見ようね、ピッチャー。